さんはおいくつですか？うちの子は小学校1年生で男の子。あ、そうですか。そうそう。うちはあの上がもう高校生ですけど、下に6年生の女の子。あ、そうですか。あの子供さんがあのよくあの宿題なんかで本読み聞かせの宿題とかそういう時にねえねえお母さん聞いてよって言うと、お母さん方や、まあ、お父さんたちもどうされてるかわかんないんですけど、なんかご飯作ってる時だと、あ、いいよ聞いてるから読んでなんて言って言われて、こう何々しながら聞いてやるとかっていうのが多いんですね。ですけどやはりそこで手を止めて、あの子供さんに、え、何聞かせてくれんの、すごいね、じゃあお母さん聞くねって言って、やっぱり目と目を合わせて座ってあげて、こう聞いて、うんうんって言って、あ、上手になったねって言ってあげた方が、休みのためにバーベキュー連れてくよりはもっと子供は嬉しいっていう。だから大人の感覚でどっかへ連れていけば、こう子供、親の満足というか連れてったからいいんだっていうんじゃなく、本当日々そういう小さいことでこう子供さんがねえねえって言った時にこう向き合ってあげるっていうのが一番子供さんの心を安定できる。で私たちでもなんか主人にねえねえ聞いてよって時に、何々とか言ってなんかされながら聞くとムカッときちゃうんですけれど、やっぱ子供さんはその発散するとこってないじゃないですか。大人って結構お酒飲んだり、女の人だったら友達に話したりで発散できるんですけど、子供って結構なんかそこでいじけちゃったりで、そうするとすぐいじけるってまた親に怒られるし、じゃなくてもやっぱり子供さんに向き合うっていう姿勢が今すごく少ないように感じます。ぜひあの子供さんが言われたらお家で聞いてあげてください。わかりました、ね、あのやはりこう急にやろうと思ってもできないですし、子供さんにもやっぱりそういうあの習慣づけで小さい時から一緒に遊んであげるとか一緒に何かをするっていうのはすごい大切な素晴らしい経験だと思うんですね。その経験からこういうことやっちゃいけないよとか、例えばここで絵を描く時でもこの紙の中で描こうかとか、 できたらここにしまおうかとかっていうふうに片付けまで教えるとか、そういうふうにこう使えるっていうのは素晴らしいと思う。そうですね、片付けまでっていうのを我々考えてなかったんで気づけませんでしたね。すごいと思いました。私この引き出しが何がすごいと、この引き出しが好奇心とこう自分のものをこう大切にするっていうか、こう自分の宝物を入れるところとかね、子供ってそういうのがありますよね。そういう面ではすごくその満たされる引き出しだと思います。